皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、韓国の次期大統領に誰がなるのかといった話題が韓国で盛り上がっているので、このことを取り上げようと思います。なぜこのタイミングでこの話題を取り上げるかといえば、それは次期大統領選挙が2022年3月9日に行われるからです。そう、つまりちょうど1年後に大統領選挙が行われるのです。韓国の大統領というのは2期制ではなく1期で終わりです。ですから、現在のムン・ジェイン大統領が憲法改正などを行って2期目が可能になるようなことをしない限りは、このまま大統領の職を退くこととなります。ムン・ジェイン大統領にとってはもはや1年しかないわけですから、この後次に誰がなるのかといったことの方が国民の関心を呼びやすいものです。そういった意味ではレームダック、死に体になっているという声もすでに上がり始めています。こういった話になるとどうしても韓国の政治家が誰になっても結局は反日政策を推し進めるのだから誰になっても変わらないよなというのが一般的な見方ですし、私自身もそう思います。ただ今回取り上げる次期大統領候補の人物というのはそういった意味では既存の政治家ではないことから、もしかしたらいつものような展開とは違うかもしれない人物です。今韓国で次期大統領候補にもという声が強まっているのが、ムン・ジェイン大統領の政権に対して不正を暴こうとしていた検察総長のユン・ソクヨル氏。この人物が大統領と鋭く対立し、その結果として辞任に追い込まれ、そのことがかえって国民からの信頼を厚くするということが起きています。それでは次期大統領候補にという声も強まっているユン・ソクヨル氏にまつわる韓国ニュースを少し見ていきましょう。ユン・ソクヨルがいなくなり、泥棒たちの村は平和を取り戻しました。ムン・ジェイン大統領は権力による不正を暴いてきたユン・ソクヨル検察総長が辞表を提出すると待っていたかのように受理した。政権寄りの検事を留任・栄転させる人事に反対していたシン・ヒョンス青瓦台民情首席秘書官の辞表も同時に受理した。ユン総長が去ると検察組織を犯罪の巣窟かのように批判してきた与党は急に静かになった。検察の捜査権剥奪のために推進してきた重大犯罪捜査庁設置法の発議もこっそり先延ばしした。国の命運がかかっているかのように騒いでおいて、ユン総長が辞任すると現時点で急に推し進める必要はないと言った。ユン・ソクヨル一人を無力化するための法律だったことになる。野党の院内代表はユン・ソクヨルが消えた世の中、泥棒たちの村に平和が訪れた。検察が消えたら国全体が平穏だ。こうするために検察を手足をバラバラにしたのかと述べた。ムン大統領は昨年1年間、チュ・ミエ前法務部長官を先頭にユン・ソクヨル追放に国政のエネルギーの大半をつぎ込んだ。その目標が達成されるや政権全体に訓風が吹いた。捜査機関の指揮系統を政権側一色にする作業は間もなく完成する。青瓦台の民情首席秘書官、法務部次官は大統領が直接選んだ。警察庁国家捜査本部長もムン・ジェイン政権下の青瓦台出身だ。次期検察総長には政権の中堅の名前が挙がっている。前総長を追放したムン大統領は今、足を伸ばして楽に眠りにつける気楽な心情かもしれない。大統領の周辺をくまなく調べると言っていた世間知らずの検事に対する心配も少なくとも任期末まではしないで済みそうだ。ユン・ソクヨル氏が辞任することによってムン・ジェイン大統領は自身に対する捜査が弱まるということから枕を高くして眠れるだろうという観測が広がっています。一方でこのユン氏に対しての国民の評価というものは高まっており、そのことが次期大統領候補にという声へとつながっています。辞任の前検事総長が支持率トップ、次期大統領候補の世論調査。韓国社会世論研究所は8日、次期大統領候補の支持率調査でムン・ジェイン政権と対立し、5日に辞任したユン・ソクヨル前検事総長が急浮上し、トップになったと明らかにした。ユン氏は自身の政界進出の可能性には沈黙を保っているが、保守陣営からは出馬を期待する声も出ている。同研究所が実施した最新の世論調査によると、ユン氏が 32.4% の支持を集め、前回調査時の 14.6% から大幅に上昇。その他の有力の候補者は既存の政治家が並んでいます。最初の記事でユン・ソクヨル氏がいなくなることで泥棒たちの村に平和が訪れましたといったことが書かれています。
ここで言う泥棒たちというのは基本的にはムン・ジェイン政権のことです。ムン・ジェイン政権の人たちは一体何を盗んでいるかといえば、それは国民から集まってきた税金やもしくは国家がもたらしてくれる権力のことです。韓国の大統領制というものは大統領に対して非常に強い権限を持たせてくれます。そのことが国家を推進するためには非常に役立つわけですが、歴代の韓国の大統領たちというのはこの強すぎる権限を悪用することによって自分たちの取り巻きの人物たちに対しての利益を誘導したり、もしくは直接的に資材を不正に蓄えるなどといったことに手を染めてしまいました。それによって大統領を辞めた後に取り巻きや大統領自身が逮捕されるといったことも別に珍しくはありません。韓国においてはむしろその方がいつものことだと言えます。ただし今回一つ問題なのは、ユン・ソクヨル氏がやろうとしていたのは辞めた大統領に対する捜査ではなく、ムン・ジェイン大統領という現役の大統領、政権に対しての捜査というものをどんどんと進めようとしていたことです。ユン・ソクヨル氏自身はムン・ジェイン大統領の指名によって検察省長に就任しました。しかし彼は以前、全くの別件ではありますが、自分自身の心情を聞かれた時にこのように答えました。自分は人に対しての忠誠は誓わない。あくまでも法に対しての忠誠を誓うのだといったことを言っていました。彼のそうした考え方というものが現在もなお継続されていると考えられるのが、こうした現役の大統領、ムン・ジェイン政権に対する捜査の行使です。このような行動に対してムン・ジェイン大統領は当然のように何としても自分の地位というものを守らなければなりませんから、ユン・ソクヨル氏に対する嫌がらせというものを政治的に行う必要がありました。それに伴ってユン・ソクヨル氏の側近の人物などが次々と左遷されるなどして政治的な圧力というものはずっとかけられてきたわけです。そして最終的にはユン・ソクヨル氏が辞任に追い込まれたというわけです。ただこの辞任に追い込まれたというのも表現としては私はしましたが、韓国での報道ではそれこそムン・ジェイン大統領の圧力があまりにもひどすぎるためにユン・ソクヨル氏が怒りの辞表を突きつけたといったような報道などもされており、真相のほどはわかりません。どちらにしろユン・ソクヨル氏はムン・ジェイン政権の不正を暴き立てるということに成功はせず、検察省長トップという座を降りることになったことが一つ事実として残りました。そして記事の締めでは、このユン・ソクヨル氏が辞任することによって少なくとも現役時代にムン・ジェイン大統領自身やまたその取り巻きについても捜査の手が及ぶことはないだろう、逮捕されることはないだろうという締めになっているわけですが、ただいくらムン・ジェイン大統領が一安心したところで事態の推移というものを韓国の国民が知っているということが問題となるでしょう。今ムン・ジェイン政権に対する支持率というものは右肩下がりで最低水準にまで落ち込んでいます。それというのも今韓国経済というのは一部の財閥企業に対する経済的な依存度というものが年々と高まっており、多くの韓国国民にとっては必ずしもいい経済状態ではないからです。財閥企業に勤める人たちだけがいわば貴族化する一方において、中小企業というものが圧迫をされることになります。これはまさに経済的には悪境に立つのはどうしても仕方ない面があるわけですが、ここにさらに輪をかけて政治的な打撃というものも加わっています。ムン・ジェイン大統領は労働者を保護するのだといった声を強く上げ、それに伴って様々な法改正を行いました。しかし労働者を守るために行った様々な規制というものが財閥企業に対しては守れるけれども、中小企業の場合だと労働環境というものをしっかりと整備することによって結局は経営環境そのものが悪くなって人を雇えなくなったり辞めさせたりといったことが頻繁になるようになりました。こういった影響もあって若者たちの就職口というものはどんどんと狭いものとなり、また中高年で辞めた人たちの再就職なども困難さを増しています。そのような状況下でムン・ジェイン大統領は一部の財閥企業によって引っ張られている数値のみを引用してきて、韓国経済はうまくいっているんだということをことさらに強調するわけです。ですから一般庶民にしてみれば、自分たちとは関係のないところで数字だけで作られている経済だけを見せられても実感が湧かないわけです。ですからじわじわとムン・ジェイン大統領の支持率は下がらざるを得ないわけです。こういったことから韓国の人たちもムン・ジェイン大統領のような人物、もしくは彼の後継者のような人物ではなく、むしろムン・ジェイン大統領とは真逆の位置にあるような人物というものを望むようになってきています。そうした国民的な感情の中において、ムン・ジェイン大統領やその政権に対する不正を暴こうとしてきたユン・ソクヨル氏が
ムン・ジェイン大統領と対立することによって辞職に追い込まれたといったことはまさに彼こそがムン・ジェイン大統領の次に来るべき人物であるという考え方が広まることになったのです。とはいえ、ユン・ソクリュウ氏は別に政治家ではありません。そういった意味では大統領選挙に出るかどうかすら今のところは確たるものではありません。また大統領選挙にたとえ出たとしても、その時には反ムン・ジェイン政権という掛け声だけでは高い人気を維持することは難しいかもしれません。そういった意味ではまだ注目するには早すぎる人物かもしれないわけですが、もしも大統領になったとしたらという意味では注目に値する人物でもあるのです。何しろ韓国の政治家というのは別にムン・ジェイン大統領に近い人物かそうでない人物かといった分類をしただけでも結局のところ最終的には全員反日政策を取りますよという点についてはほとんど共通しているからです。右も左もとかそんな話は全く関係ありません。結局のところ韓国の政治家というのは基本的には反日政策というのを基本ベースにした上での政策論争をしていますから別に誰がなっても基本的には変わらないわけです。しかしユン・ソクリョル氏の場合そうした政治活動を中心にして支持率が高まっているわけではありませんから彼が大統領になった場合どのような政策を取るかというのは全くわからないわけです。そういった意味でもどう転ぶかわからないという点において既存の政治家たちとは全く違う意味において注目に値する人物だと言えるのです。まあ彼が大統領になればそれこそ歴代の大統領と同じようにムン・ジェイン大統領やもしくは彼の取り巻きたちといったものを逮捕するような光景というものが見られるのではないかなと私は思っています。来年の今頃はそれこそ韓国では大統領選挙、そしてそれによって新しい大統領に変わるわけですが既存の政治家たちの中から大統領が選べれば日本に対する政策というものは基本的には反日政策の強い弱いのその程度の違いだけでは見るところがないでしょうがユン・ソクヨル氏がもしも大統領になったら全く違う尺度での展開があるかもしれないので私は少し楽しみにしています。皆さんは今回の話を聞かれてどのようなことを考えたでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画は最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画の評価ボタンのクリックもぜひともよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。